なんかすごいね、3ついっぺんにやるといい感じになるね。はい、あきらです。今日はここでね、キャンプの練習ですね。こういうものを買ってきてね。どっちが上だ。マジか。本当はこの上でね、薪を燃やすんだけどね、さすがにここではちょっとまずいんで、固形燃料をね、なんとかいっぺんに燃やせばいけるんじゃなかろうかっていうことでね。なんかすごいね、3ついっぺんにやるといい感じになるね。まあこんな感じでね、あんまりうまそうじゃないけども、まあ普通に食べられますね。火も消えたし、これでいっぱいやって終わりにしたいと思います。こんな感じですね。まあさすがにこれろうそくつけるとね、雰囲気よくなるね。ということでね、キャンプの準備も整ったところで、近いうちに本当にキャンプに行きたいんですけども、天気の都合とかもあるんで、うまくすれば近いうちにキャンプ動画上げられると思います。今回は以上です。ご視聴ありがとうございます。